あなたの弁護士官っていうのはね、全然大間違いですよ。ガキだよね、あなたってなんかね。子供なんだよね。子供が大きくなっちゃったみたいなね。昨日の押収手続きのことに関しても昨日散々言ったけど、発想が子供なんですよね。なんか昨日の押収手続き見てても、なんか大きい子供がいるな、みたいなね。ちょっとびっくりした感じですよね。まあ逆に言うと素直だなっていうところなんだけども、根っこは素直なんだろうなって。まあ上から目線で申し訳ないけども。面白いですよね。して、ちょっとこう、立ち止まって考えちゃうと、A か B か選択しないといけなくなると、なぜか必ず間違うみたいなね。なんなのそれは。それは黙秘権の行使なんですか。あなたの言ってる黙秘権って何なんですか。全然理解できないんだけども。っていうかあなた自身も分かってないんじゃないの。超筋悪ですね。まさに刑事弁護趣味でしかやれない人、プロではない。もそうだし、素質的にも刑事弁護をやる資格はないんですよ。刑事弁護だけじゃなくて弁護士自体資格がないんですよ、あなたには。なかったんですよ。それを実感できたでしょ、こうなって。だから諦めてください、もう。無駄なんだから。津波が迫り来てるところの地面に立ってるみたいな状況なわけでね、もうすぐ飲み込まれますよって話な、もう飲み込まれてるのかもしれないけどね。その時に僕ちゃんは強いから何とかしてやるっつって津波と戦ったって勝ち目ないわけじゃないですか。で、僕ちゃん強くないし、弁護士として。だからもう資格は諦めてください。もう整理つけてくださいよ。で、あなたの方はちまちま毎回取り調べ時間気にして、それを棒に書いてメモして、宮村先生に伝えて、もうすでにこんなに取り調べを受けていますと。で、黙秘の決意が変わらないから、これ以上調べをやるのは、自白を強要するのは黙秘権の侵害だとか、わけのわからないことを主張して、あなたがなんで時間気にしてんのかなと思ったら、あ、そういうことかと思って、また着眼点がとろいなと思ったけどもね。全然裁判所、むしろその主張を排斥するために今後もあなたの取り調べをする必要があるっていうことをね、はっきり書いてくれてるわけで。全然通用してないんですよ、あなた方の主張っていうのは。おそらく黙秘権のところは宮村先生っていうよりあなただよね。稚拙な主張。なんだこれって。本当にさまつな点をね、それじゃ無罪取れないですよ。刑事弁護。まあ実際取れてないと思うけど、あなたの活動ではね。下手くそなんだよ。やり方がね。全然怖くないもん。鬱陶しいだけ、前にも言ったけども。まあそれは他の事件直接に担当してた人からも私話聞いてるから、鬱陶しいだけなんですよ。イライラさせる人をね。まあそれはあなたの狙いなんだろうけども。でもそんなところで、
あなたはね、自分のノートに、やっぱり自分が強くないといけないということを聞かせるためにはみたいなことをね、対検察、警察の関係でもそういった趣旨のことを書いてたけども、全然強くは見えないんですよ。鬱陶しいだけなんですよね。めんどくさい。もうそれしかないですよね。手強いなって感じにはならないんですよ。今回の手続きの一連の手続き見ててもそうですよ。みんな首かしげてますよ。何なんだって。かわいそうですよ、宮村先生とかも。宮村先生の評価持ちちゃってんだから。なんだこれって、何この準抗告の持ち立て書って。多分あなたでしょ、時間でこんなに取り調べ受けてます。午後もこれから続きます。もう喋らないので、ね、これ以上の取り調べ続けるのはもう危険侵害です、みたいな。何を言ってんの、全然理屈になってねえじゃねえかって。で、ちまちまそういう主張を、考えて、毎回取り調べ時間を覚えていって、他方で取り調べる状況報告書に署名しないっていうね、もう何をしたいのかが、全然その本質が見えてないところがね、もう完全に露呈してますよね。なんかあなたの中学校の成績見てたら、あんまり数学とか理科とか理系的なもの得意じゃなかったみたいですね。本はたくさん読んでたみたいだけども。なんかちょっと論理性がさ、なんかずれてんだよな。もうひたすら公判でも頭下げて、いろんな人に迷惑かけましたと。弁護士として絶対やってはいけないことをやったし、弁護士全体のね、トイレに行きます。弁護士全体の品位をね、貶めるようなことになってしまったと。そういうふうに泣きながら言うしかねえんだよ。中野先生とかね、宮村先生だって、おそらく本当の事実関係知りたいと思ってるはずだと思いますよ。もうこういう刑事事件になっちゃってるわけですから。きちんと真実をね、語らないと、そういう人たちにもね、迷惑かかっちゃうし、騙すことにもなっちゃうのかもしれないし、それおかしいと思いますよ。中野先生だって宮村先生だってね、証拠関係見れば、それはあなたの言ってることが正しいかどうかって、あの人たちも私から見ればすごくまともな方々だから、それわかりますよ、そんなの。むちゃくちゃだよね。情けない。どうやったらこんな弁護士が出来上がるんだ。そういえば、弁護協会聞いてなかったな、警弁協会。誰警弁協会。聞きに行こうかな。どういう教育してんなって、なんでこんなことになってんだっつって。そうだね、調べりゃわかるから、ちょっとやるか。本当に立ってもらうか。そういうのも必要だよね。おかしいよね。こんな弁護士生み出して。どういう教育してんの？司法研修所。まあいいや、ちょっと調べておくわ。そしたら遺族の人にも悪いことしたと、弁護士としてそれやっちゃいかんかったと。で、事情についてはこれこれこうですと、すいませんでしたってね、
言うのが当たり前なのに。いやもう無期ですと。俺は怒るでしょう。何なんだってそれはって。弁護士じゃないのかって。なんで説明しないんだって。ねえ、片や弁護士だっつって相手方には、いや説明しろ説明しろ、検察官には説明しろ説明しろって、散々今まで言ってきといて、で、自分がそういう立場に立つと、黙秘しました、権利ですからって。それは法律上は許されるかもしれないし、権利なのかもしれないけど、トイレが何だろう。トイレに行きます。行きますじゃなくて、行きたいですトイでしょ。レに行きます。行きたいです。今言えちゃうよね。取り調べ中断してすいませんでしたとか言うんじゃねえの普通。子供じゃないんだから。あんた被疑者なんだよ。犯罪の。もうさ、それ見えすいた嘘つくのやめましょうよ。恥ずかしいから。大人なんだからさ。子供じゃないんだから。子供みたいなんですよ、あなた見てると。社会性はやっぱりちょっと欠けてんだよね、なんか。誰がそんなあなたのこと信用するんだ、今後。そんな態度で。嘘に嘘を重ねることになりますよ。もともと嘘つきやすい体質なんだから、あなた。フロッピーのことだって平気で嘘つくし。ねえ。あんなにはっきりと嘘つかれたのが久しぶりですね。隠したりとかね、こっちが聞かないから答えないとかさ、そういうのは往々にして取り調べるのもあるんですよ。だけど、はっきり取り調べにおいてね、明確な嘘つくのって、ちょっとやっぱ特殊な人が多いですよね。やっぱ詐欺師的な類型の人たちですよ。あなたもちょっとそこに片足突っ込んでると思うな。